今日はですね、松江駅の駅弁を2つ買ってきました。一つは、夏季限定うなぎづくし弁当、もう一つは島根牛すき焼き煮切り丼でございます。今日はこんな贅沢ですね。寝台特急サンライズの中で食べるという状態ですね。実はここサンライズツインでございまして、こっち側に僕の妻がいるんですけど、2人でね、これ分け合ってね食べようかと思いますね。最高ですよ。で、このうなぎ尽くしはね、うな丼というかうな重のお弁当にうなぎのおかずが他にありますね。でこのすき焼き煮切りは、煮切りってなんだこれ、牛肉や醤油や砂糖などで水気が少なくなるまで煮詰めるって書いてあります。今ね、車内改札、車掌さんが来ました。サンライズツインですね。はい、ということで中を開けて一つずつ見てみましょう。まもなく発車列車待ち合わせのため一般停車いたします。車まで少々お待ちください。すごいですね、この梅雨時なんでね、この梅雨ならではのみずみずしい風景が見えますね。で島根牛すき焼き煮切り弁当、煮切り丼か、ラベル表記。あとは、一文字屋さん、これを調整した一文字屋さんの隠し味についてちょっと書かれてますね。すっぽんのエキスが入ってるんだね。それとか松江のミツバチが入ってるって書いてありますね。それとか一文字屋さんこだわりの調味料。あのね、こういうのを書いてくれると非常にいいですよね、駅弁屋さんね。では開けてみますと、うおー、こりゃうまそうだな。あ、このタレをこうかけて卵をこう かき割ってですね食べるんですね、これね。いやいやいや、美味しそうだな。それではね、このタレをまずつけまして、どこにつけるのかな、このここら辺でいいのかな。こうやってつけて食べてみようかな。列車は米子ですよ。Attention, please. We will soon be making a brief stop at Yonago. After leaving Yonago, we will be stopping at Niigata. うまっ。すんげえこの牛肉の旨味が。これはすごい駅弁だな。タレをつけない部分、うん、これね、つけてもつけなくてもどっちでもいいね。全部つけるとちょっと辛くなるかもしれないね。米子駅、卵をね、こう割ってね、ほら、とろっとしてくるでしょ。この状態で食べるんだよね。おー、いや、これ絶品だわ。すき焼きだよね、これね。これは美味しいです。うん。間違いない。うん。
最高です。ということでね、寝台特急の中で食べる駅弁、もう絶品でございますよ。そうだ、ちょっとビールもあるんで、極楽です。言うことありません。以上でございます。ご不要なものはデッキにありますくず物入れにお捨てください。